ハロー。すげえ、こんなビランビランになんねや。いただきます。はい。これで焼いとる。竹筒をコア屋さんが並んでるところがあります。みんなああやって竹筒をプルプル刺してね。竹筒をプルプル刺して、ここで食べれるの？ここで食べていいで、ちょっと独特でよっこいせーっと。ハロー。3500レールです。3500レール？はい。これで1人前ぐらい？これで1人前？1人前でいい？あ、1人分？1人分です。あ、食べるでしょ？私は食べる。兄さんYou eat? OK OK。ほな3人分。3つね。3人分ね。はい。なんか選んでチョイスしてチョイス。今から食べる？剥いてもらえるから。ここで食べたい。じゃあもういくよ。何そこ座って食べれんの？何？あ、剥いてくれてる。あ、剥けるんや。得意ではないよ。得意ではない。竹筒の中になんか赤飯みたいなのが入ってんの？はい、もち米と。もち米と何？大豆？これ小豆？小豆のやつね。小豆とココナッツミルクと。ココナッツミルクうまそうやん。ココナッツ果肉も入れるよ。すげえ、こんなビランビランになんねや。おお。はい。Thank you。熱くないのこれ？おーい。熱くないです。これね、これをかぶりついたらいいの？そうです。じゃあ、はい、1、2、3。はい。よいしょと。はい、1、2、3。ほら、いただきます。はい。うまいね。うまい。みーさん今日はメガネ。ね。うまい。結構なボリュームだね。ありがとう。はいはい。うめえわ。なんか、超美味しいわ。ね。ちょっと塩気があってね。もち米がネバネバ食べやすいわ。あ、そうやって手でつまんで食う感じなの？あ、手でつまんで食う感じか。これは噛んでも美味しい。うめえわ。あ、ほんで剥いたやつはここに置いとくん。っていう感じでね、こうやって道端でみんな売ってくれてるみたいですな。まあまあ。何？もう結婚してるって？全部買ってください。全部買ってほしいですって。彼氏おるって？彼氏のことじゃないけど。あ、気がないの？でも売れないから全部買ってほしいと言われたんです。全部？食べられへんもんな、全部買うても。食べられへんもん買うてもしゃあないからな。おいしい。お姉ちゃん食べたやつはね、食べるちょっとちまきなんですよ。ちまき？それでココナッツのココナッツなんでヤシの実ジュース入れるから。ヤシの実ジュースのちまき？ああ、それすげえな。あれも売ってるんここで？売ってないよ。あ、売ってないんか。ヨドで買ってきはったやつや。
うまいね。うん、なんか甘くなくて、まあ、ココナッツのほんのりとした甘みはあるけど、うん、なるね。程よい塩気と甘みな感じ。うん。でもち米やからもちもちしててね、美味しい。これ名前なんていうの？メルコですか？え？メルコ？うん。クローラン。ホラン？クローラン。はい。クローランっていうらしいですわ。カンボジア語でね。クメール。太さが全然違うよね。これ全部同じ値段？違うよ。大きいよ。細いのは安いんや。あ、1500リルです。これ食べるやつは3500リル。これは3500。太いやつはね。いいです。私たくさん食べるからな。すごい煙い。これで焼いとる。だから食うた後のこのね、これらをまたこうやって燃やして、それでまた焼いてみたいなね、そんな感じでやってはるんやね。でこの竹筒の太さで、まあ量が違うからね、あんま食べれないよっていう人はこういう細いやつを買って、もう腹ペコでガンガン食いたいっていう人が太いやつをいただけるという、こういう感じです。ちょっと待って、ここに止めよう。よいしょと。これで両手使えるやん。なかなか剥きづらいな。言うてもうそんなにない感じやな。なんね。うめえな。こんな感じでね。そこは結構こうね、こうなってるんで、このうめえわ。これで完食という、そういう感じです。はい、完食。これここ捨てといていいの？ピヨーン。はい、どうぞ。っていう感じでお金払わなあかんやん。お金払わなあかん。払わないといけない。いくら？3500。1万リアルで。1万でいいの？はい。はーい。500リアルがディスカウントしてくれる。すげえ。3500、3つで10500のところを1万リエルに曲げてくれましたと。あったわ。はい、これね。はい、1万。あっくんちらん。Thank you. See you. はい、美味しかったよと。でもやっぱ甘いね。最後まで食べてみるとすげえシートが集まってる。ちょっと甘いね。Thank you. 素敵な笑顔でした。たくさん塗ってあります。結構みんな地元の人らもね、よく買うやつなんやね、これはね。出ないとなかなかこんなね。かわいい。1個3500やったから1ドル1000円ぐらいね。1個1ドル1000円ぐらいです。4000リエルが1ドルなんで、っていう感じの、何やったっけ名前。プララ。はい、プララね。プラ
通のおこわです。ということで相変わらずね気持ちのいい空のもと、ノブ兄さんの安全運転でベンメリアに向かっております。めっちゃ並んでるねこれ店、こんだけ同じの並んで売ってて儲かんの？どんだけ続くねんっていうぐらい同じやつを、場所によって違うから、あのところがね、美味しくないところがある。店によって味はやっぱちょっと違うんや。全部ちょっとペンギンが可愛いならは赤飯が美味しいです。ペンギンが可愛いと赤飯が美味しい。だからあの店を選んだよね。やっぱどこに行っても可愛い子は得をすると、そういうことでございます。はい。そしたらまあベンメリアに行きましょう。はい、ということで竹筒のコアを食べてみようのマキでした。バイバイ。はい、うっかり動画を最後まで見ちゃったあなた、ありがとうございます。よかったらねチャンネル登録と、親指ボタン、ベルマークのボタンポチッと押して、コメント欄で気軽に話しかけていただければこのおっちゃんめっちゃ喜びますんでよろしくお願いします。ほなまた別の動画も見てってくださいね。さいなら。